このスロットルの内部だったら、オイルキャッチタンク側から見たら不圧、ずっとエアが吸いたいっていう方向にやってるんで、このブローバイ配管通ってオイルキャッチタンク側からね、もっとエア吸わせろっていうので、無理にねエアを引っ張ってたがために、なんかエンジン内部のね音とかをね結構拾ってたんじゃないかなと思います。だからむやみにこう吸わされる音みたいなのがなんかキリキリ音になってたのかな。